オグロヌーは、哺乳ューコグーテイモクシカヌー属に分類される、グーテイ類、アンゴラ、エスワティニ、ザンビア、ジンバブエ、タンザニア、ナミビア、ボツワナ、南アフリカ共和国、モザンビーク、マラウィでは絶滅、東道町百七十から二百四十センチメートル、おなが60から百センチメートル、体高百十五から百四十五センチメートル、体重百二十から二百九十キログラム、 顔を覆う体毛は下方へ向かう。胴体には黒い横縞が入る個体が多い。死ゆともに、下方外側へ湾曲し、先端が髪型内側へ向かう角を持つ。拡張40から73センチメートル。分類。英名は IUCN に、和名は今泉に従う。カノーキッズ・トーリーニス・トーリーニス・ケープ・オグロヌー。黒ひげオグロヌー・ブルー・ワイルド・ビースト。アンゴラ南部から。 ナミビアオレンジ側以北の南アフリカ共和国、ザンベジ側以南のモザンビークにかけて顔や喉の,の体毛が黒い。胴体の体色は青灰色。カノーキッズトーレイネスアルバジューブタストーマス。1892シロヒギヨングロヌーイースタンホワイト、ビアデッドワイルドビースト。ケニア中部から、タンザニア北部ののが紅白色。胴体の体色はアワバイカ色。カノーキッズトーレイネスククセンイブレイン。 1914ザンビアオグロヌーククソン S ワイルドビーストザンビア顔は赤褐色喉が紅白色眼下部に白い横縞が入らない胴体は赤みがかったアワーバイカシ色カノーキッズトーレイネスジョンストニスクレイター1896白帯オグロヌーニャッサワイルドビーストタンザニア中東部ザンベジガワイ北のモザンビーク顔は赤褐色喉が紅白色 岩下部に白い横縞が入る。胴体は、肺褐色。カノーキッズトーリーネスマンジーヘラー。1913、タンザニアオグロヌウエスタンホワイト、ビアデッドワイルドビースト、ケニア南部から、タンザニア北部草本の竹が短い草原や、その周囲にあるサバンナ、乾燥した矢口、開けた森林などに生息する。寒気になると、降雨量が多く草本の竹が長い草原へ移動する。 伸びなどにより、竹が短くなった双本を好む。繁殖様式は耐性。妊娠期間は8から8ヶ月半。ありがとうございます。